日本ダービー、歴史に定跡を残すのは誰だ。さあ1番人気の紹介です。ミホノブルボン、続く2番人気はジンボリルドルフ、前年の覇者ライスシャワー、現在3番人気。下克上は起こりうるのか。満を持して連覇に挑みます。ゲートイン完了、出走の準備が整いました。スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはミホノブルボン、18番9番。長丁場のこのレースですが、ミホノブルボン早くも先頭に躍り出た。シンボリルドルフレースが早い。先頭集団を見ていきましょう。1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ激しい先行争いで前に出たのはミホノブルボン、18番。並んでくる、早くも激しい競り合い。少し離れて9番、その外並んで14番。この辺りまでで先頭集団を形成しています。1番人気ミホノブルボン、早くも先頭。9番、並んでくる。そしてその外から行ったのは14番、4番手に18番。そしてそのうちキンボリルドルフ、すぐに続いて8番、少し後ろから東海帝王、外を回ってライスシャワー、内を回ります。3番、その後ろから10番、2馬身、3馬身開いて11番。向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。ここで先頭は9番、続いて14番、内ミホノブルボン、18番、4番手、1馬身離れて8番、1馬身差ライスシャワー、少し後ろから東海帝王、そして内目をつきましてはキンボリルドルフ、1馬身差10番、その後から3番、1馬身差11番、その後テイエムオペラ王、すぐに続いて16番、少し離れてエイシングラッシュ、そしてウィニングチケット、それを見るように12番。残り 1000m 通過。後方2番手に1番、ウォッカ、現在シンガリラ9番。先頭を進みますが、これは正解でしょうか。9番、彼女の客室には合っていますね。現在1番手は9番、大手焼きを越え4コーナーへ。互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。ライスシャワー前を狙っていると日本のブルボン、うちで様子を伺う。さあそこから先頭を伺うのはライスシャワー、ライスシャワー、ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのは日本のブルボン。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはライスシャワー、4着を切りました。ライスシャワー負けられない、負けられないぞ。ライスシャワー足を衰える。ライスシャワーリードは2馬身、残り200。日本のブルボン食らいついて、やく3番手争いは9番、テイエムオペラを。これはすごい前方相手、ライスシャワー、やりました。ライスシャワー最後意地を見せて栄冠を手にしました。やった、見事勝利したのはライスシャワー。ついに栄光のダービー制覇。2着はミホノブルボン。